はい、こんばんは。今日はですね、愛知トリエンナーレ表現の不自由展について大村知事に反論という形でお伝えします。表現の不自由展はですね、愛知県の大村知事が8日以降に再開の意向を示しています。しかし多くの日本人がこの展示には違和感を持っています。それはこの表現の不自由展がですね、極端な歴史観や他国の主張だけに基づいた作品、あるいはですね、日本の史実を無視した展示がその内容のほとんどを占め、多くの日本人が教育的観点から見ても史実的に見てもおかしいと感じ、その展示内容に違和感を持ち、日本人としての心を傷つけられているからです。なぜ大村知事は多くの日本人が抗議している事実にもっと目を向けないのでしょうか。なぜ日本の歴史観、史実に基づかない一方的かつ極端な歴史観、表現方法に国民の税金を使うのでしょうか。なぜこの展示の極端な歴史観が教育目的で訪れ鑑賞する親子連れなどに与える影響について、なぜもっと考慮しないのでしょうか。そしてなぜですね、愛知県への一般市民からの表現の不自由展への抗議の電話録音データを無断で愛知県のサイトで公開するなど、見方によってはですね、一般人への圧力とも取れるような行為をなぜ愛知県が行ったのでしょうか。その一般の方からの愛知県への抗議の電話の内容っていうのには、様々な議論があることは承知していますけれども、だからといってですね、それを無断で愛知県のサイトで公開するっていうのは全く別の次元の問題でして、で今回のこの一連の問題に関しては全体として愛知県の対応はとても不可思議です。特に昭和天皇に関する展示は日本人の心を深く傷つけていないでしょうか。ここで夕刊フジを引用させていただきますが、昭和天皇のですね、お写真が焼かれて踏みつけられる動画の展示を問題視している。まず昭和天皇のご長男の上皇陛下や孫の天皇陛下をはじめ皇族方はどのようなお気持ちでこの動画をご覧になったであろうか、察するにあまりある。皇族に限らず誰でも自分の大切な家族の写真が焼かれて踏まれる動画を見たら深く傷つくに違いない。多くの国民がこの動画で深く傷ついた。まして昭和天皇は日本国憲法で日本国、日本国民統合の象徴と規定される天皇であらせられた。天皇への侮辱は国家への侮辱であり、国旗を焼くパフォーマンスと同じ要素を持つ。この昭和天皇のお写真を焼くっていうことは、その皇族の方とか皇人の方とか個人の方っていう問題じゃなくて、その家族のですね、心を深く傷つける行為なわけです。で、そうした作品っていうものになんで日本国民の税金が使われるのでしょうか。日本は表現の自由が認められている国なので、個人で個展などを借りてやる分にはまあいいかとは思いますけれども、まあ、僕は見に行きませんけれども、でもなぜですね、これを国民の税金で補助して展示するのでしょうか。僕には全く理解できません。で、僕はそういう作品のためにですね、自分が一生懸命毎日働いていたお金の中から税金としてお金をですね、国に納めたつもりは微塵もありません。そして多くの日本国民が僕と同じように感じているんだと思います。で、大村知事は何度も表現の自由と繰り返しおっしゃっています。しかし多くの日本人も大村知事への反論として、表現の自由は認められてるんだから、個人で個展を借りて展示すれば済むじゃないかと言っています。なんで国民の税金を使い日本国民の心を深く深く傷つける作品を展示しなければいけないのでしょうか。とても大村知事の今の説明では僕は理解できません。多くの日本国民も理解できないと思います。大村知事はですね、国民の心を深く傷つけている展示を表現の自由として守っています。ではなぜ大村知事は知事本来の役目である国民の心に寄り添い国民を守るということをもっと真剣に考えていただけないのでしょうか。表現の自由は憲法21条に保障された国民の権利です。しかしまた憲法12条にはですね、
この憲法が国民に保障する自由及び権利は、国民の不断の努力によってこれを保持しなければならない。また国民はこれを乱用してはならないのであって、常に公共の福祉のためにこれを利用する責任を負うとあります。国民の税金を使う表現の自由とですね、一般的な表現の自由とは一線を画するべきではないでしょうか。そして国民の税金を使う表現の自由とはですね、常に公共の福祉のための責任を負っているのではないでしょうか。だとしますと、国民の税金を使う表現の自由とはまさしく公共施設での展示であり、今回愛知県が行う表現の不自由展はですね、日本国憲法第12条の常に公共の福祉のためにこれを利用する責任を負うという条項にですね、抵触しないでしょうか。日本国憲法というのはですね、こうしてバランスをとっているからこそ社会の礎になっているのです。大村知事の決断はその日本国憲法のバランスを無視していないでしょうか。表現の自由という一つの憲法だけを主張するのは、日本国憲法を教義的に解釈し、憲法全体を理解し、社会の規範となるべき知事としての自覚と行動に欠けるのではないでしょうか。表現の自由は大切です。ですから繰り返しますけれども、こうした展示っていうのは一般の個展などを借りてやるんであれば、今回のような騒ぎにならないわけです。そして例えばこの YouTube にも動画掲載のルールがあります。で、そのルールを守ってみんなで動画を楽しんでいます。そういった意味でですね、表現の不自由展は常に公共の福祉のためにこれを利用する責任というものからですね、大きく外れ、日本人の心を深く深く傷つけていないでしょうか。なぜここまで頑なに大村知事は日本人の声に耳を傾けないのか、僕は不思議でなりません。最後に大村知事に問いたいです。大村知事は憲法で認められているから問題ない、法律的には問題ない、そうおっしゃるのかもしれません。でも憲法だけ、法律だけ守れば政治家として知事としていいのでしょうか。僕は違うと思います。もし憲法と法律を守るだけでいいのなら、世の中は法律家だけで、憲法学者だけで十分です。政治家はいらなくなってしまいます。憲法と法律も守り、さらに日本人の心に寄り添い、耳を傾けるからこそ、そこに政治家として知事としての意義があるのではないでしょうか。心の通った政治ができるのではないでしょうか。僕は大村知事には愛知県知事として偏った一方的な意見だけではなく、よりバランスの取れた、そして大多数の日本人の心に耳を傾け、もっともっと寄り添っていただきたいと思います。ありがとうございました。